まして、まあ、空間統計学と GIS を使うということに、なっていきました。それで、まあ、実際にこういうことをクリーニングでここでやるわけですね。でそうすると、まあ、こういう飛び飛びのところでしかわからないものをこういうふうに空間的に保管といいますか、まあ、こういうことをしまして、まあ、実際にこれ 250m メッシュというかグリッドを自分で作りまして、でその値を推定していくという作業をしてるんですけれども、まあこういうのは5年ぐらい前に始めた仕事なんですが、その時には、アークしかなくて、とても私みたいなバジェットが少ない人間には使えなかったんですけれども、ポスポジとか OSGO とかそういう人たちのおかげで、まあ、僕みたいな研究者でも使えるようになっているというのが現状です。で実際にまあこれ一つ、私の発表あんまり笑うとこがないんですが、ここで笑っていただきたいんですけれども私の研究によりますと、この花崗岩帯のこの部分に少しデフォーメーションが集中しているんですね。でここ岡山空港がありますので、その岡山空港でランディングするときはそのショックでもしかしたらそこに隠れている断層がずれるかもしれませんから気をつけてくださいというそういう話なんですけどまあ私の研究ですからあんまり当てになりませんけれども、まあそういうことです。それからちょっと先ほど、浅野先生のお話があったんですけれども、こういうところから岩石をサンプリングするというのは実は大変問題が大きいことというのを最近知りまして、この間富士山に溶岩をサンプリングに行きますって言ったら環境省から待てと言われましてどうしてですかって聞いたら、富士山は国立公園でちゃんと許可取らないとダメですよって言われて、いろんなところで電話しましたけど、最終的に、環境省から許可をもらわなければいけないということで、まあ、著作権というこういう、まあ、人間の文化活動の結果のものに対する権利と同様にこういう土地ですね、こういうのも国の財産ですから、まあ、サンプリングするときには勝手にサンプリングしてはいけないという地球科学者としてどうなんだって話ですけれども、最近初めて知ったので、まあ、そういうこともこれからは考えていかなきゃいけないかなと思います。でそうしますと環境省にはそういうマップがあるんですね。で例えば他にも、こういうところには貴重なものがあるということを指し示すマップがあるんですが、それをオープンにするとそこに貴重なものがあるということでみんなそこに採集に行くので、そのマップは非公開というようなことになってたりするそうです。まあ行政の方はよくご存知だと思いますけれども、ですから全ての情報をオープンにするというのが、まあ、このポスポージーの、まあ、究極の目標だと私は思っていますけれども、まあ、そうはいかない部分もあるんですよというようなことなのかなと思いながら、研究をしています。さあそれで私の解析システムというのはほとんどがこういうジェネラルのアプリケーションを使ってまして、まあ、R でありますとか、それから休日でありますとか Google Earth でありますとか、まあ、そういうものを使っております。で、まあ、一箇所だけちょっと工夫するということですが、まあそれもアプリケーションにちょっと名前つけて、まあ、マークつけたらかっこいいかなと思っているだけで大したものではないんですけれども、まあ、OSGOJP の、恩恵を受けていろいろやっています。でこれ懐かしいですね、同じ会場なんですね。今日も撮りますかね、ぜひ記念写真を撮るのでちょっとだけ皆さん若いですね、はい、というのを今日も撮りたいと思いますけれども、まあ、こういうことでほとんどがのプロセスはフォスフォー G を使って、まあ、エフロスを使って やらせていただいています、まあ、皆さんのおかげだと日々感謝しておりますが、今日私が主張したのはその R を使って特にフォスフォー R を使って空間統計解析をやってる人たちがフォスフォー G を使ってると、ほとんど意識してないという現状があるんですね。私の身の回りにもそのR を使って空間統計解析をやってる人たちいるんですけれども、そういう人たちがそのフォスフォー G を使ってますよねって言った時にそれ何ですかって逆に言うんですね。これは非常にというわけではないんですけれども問題だと思うんですね。で皆さん東京でもお話ししたんですけれども、控えめな方っていうかあまりその自分の成果を私みたいにこう引き出さない人が多いので、多分なんかこう便利なものだねって使われてそれでおしまいなんじゃないかということで、まあ、一つその1ファンクションコールあたりとかみたいな感じで1ファンクションコールあたり1円とかって課金したらどうかと僕は思うんですけれどもそういうことをするとねすごく楽しいと思うんですけどまあ多分敵増えると思うんですけどねまあオープンソースコミュニティ全体を敵に回すので、まあ、やめた方がいいと思うんですけれども、まあ、どうしたものかということです。
ですから私はできる限りのことをやろうと思いまして、例えばその岡山大学でも知恵の見本市というのをやってるんですけど、そこでこれ普通のブースですね。それに対して私のブースちょっと賑やかなんですね。これは林先生からご提案いただきましてメタルがあるんですけれども、それからここでね、DVD ありますよ。でこういう解析これ1枚でできますよ。嘘なんですけどね。でこれをこう配ったりして、まあ、地味に活動していくしかないな。まあ、その時にちょっと問題なのは、まあ、OSGO とフォスフォージーの関係みたいなことをよく問われて、僕も最初この研究を始めた時には2つの関係がよくわからなくて、さらにOSGO for Windows ってなんですね。だからもう少し名前の混乱があるんじゃないかと、まあ、そういうところも少し枷になってるかなと思ったりもしますが、まあ、こうやってローカルなところでも、まあ、頑張ってちっちゃい広報活動をやっています。さあ、それでもう一つは今日、アブストラクトにも書かせていただきましたけれども、私のもう一つの仕事なんですけれども、これ空間統計学を使って PM2.5 の分布を、推定しようという、まあ、そんなことも仕事としてやっています。で、まあ、こういう時にもフォス 4G がもう大活躍なんですね。例えばここにパッと書いてあります行政区画と、それからここを解析しました。これは休日で書くんですけど、まあ、こんな図一つ作るにしてもフォス 4G なしではできないということなんですね。で、こういうのをインターネットで流していただくと、やりたいっていう人が中にいるかもしれない。で、そうしますと、なんか誰に聞けばいいのかなって、なんか黄色いスライドのやつに聞けば分かるのかなというようなことになるので、まあ、こういう時に来て少しでも喋らせていただくというのは、まあ、いいことなんだなと思っています。で、まあ、もう少し詳しく私の研究を申し上げますと、まあ、これは岡山市が公開している1時間値と言われているデータなんですね。PM2.5 をこういうふうに観測しているステーションがここにあるんですけど、ここから空間統計学を使って保管しますと、まあ、これ荒い、これ横35キロぐらいなんですけども、こういうのがこれからのものしか得られない。これじゃ今日は外出していいのとかわからない、ね、ということで、私が去年学生さんとやったのはこの白い十字ですね。ここはPM10 を測定しているステーションで、まあ、PM10 も PM2.5 も、まあ、直径が違うだけで、まあ、似たようなソースだろうということを考えますと、まあ、この2つの濃度測定濃度の間に相関があるだろうということで統計解析なんですね。で、それを空間保管して推定精度をというか空間分解能を、まあ、3倍ぐらい上げるというような研究もやっています。まあ、こういうのはこういうことをやってるとちょいちょいなんかオファーっていうか、ちょっとその技術を起こすみたいなのがあるんですけども、まあ、その時にもやはり、なんとか買ってくださいっていうのと、もう全部フリーでいけますよっていうのとでは、まあ、普及のスピードというか、まあ、研究の進み方というか、そういうのに差が出てきますので、やはり研究者としてはなるべくフリーなものでやる方がいいのかなというようなことを日々実感しているところです。まあ、これはさ、研究がここまで進んでますよということなんですけれども、こういうふうに空間分解能を上げますと、こう向こうが16時でこっち17時 でそうしますと、これ濃度低い方が赤なんですけれども、低いところがずっと広がって、こっちにね、ずっとだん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 綺麗なところが広がっていって、でこの時ちょうど岡山市上空で1秒間に10メートルぐらいの風が吹いてたんで、おそらく PM2.5 っていうのは風に乗ってずっと押し流される。だけどここのところはずっと相変わらず汚い。ここ何があるかっていうと、ここ倉敷市の駅前なんですね。だから車が渋滞してるところなんですね。だからそういうのが見えてくる。で、さらに拡大しますと、これちょっと見づらいかな、ちょっと見づらいですね、ごめんなさい。ここに山地というか丘があるんですね。だから丘がこの風向きに対してファンネルみたいな上部みたいになっているので、ここでずっと圧縮されているような様子が見えてき始めるというようなことまで、まあ、フリーのソフトでできるような時代になっています。ということで、やはりフォス 4G でアシストされた R を使っているんだということを断るごとに、私みたいな地球科学者が強調すべきではないかというふうに普段思って、もちろん私はもうフォス 4G がないと研究一も進まない状態になってますので、感謝しています。ありがとうございます。この場をお借りして感謝申し上げます。で、まあ、フォス 4G っていうのが大変重要なものだということを、まあ、世の中に知らしめるというのもおかしいんですけれども、皆さんに
認識してもらうために何ができるかっていうことで、まあ舗装紙を使ってますよというようなことを成果を示すこと、それから、まあ、私の研究成果をインターネットに公開する。私も最初こういう研究を始めるときにはインターネットのリソースを、まあ、漁ってますので、まあ、こういうことを、あ、これをやるには舗装紙が必要なんだというようなことを研究者として強調すれば、また次の人が続くかもしれないと思っています。それから、まあ、こういうイベントに参加してインターネットで中継してもらうというようなこともいいと思いますし、それから周りで困っている人もを助けるというようなことが必要かなと思っています。私、これは私のことですよ。枯れ木も山の意味合いというね、まあ、魅力ですけれども、やはり地球科学の研究にフォスフォージーが非常に役立つんだということを少しでも示せば、それはきっと後に続く研究者の人の 何かの参考になるだろうと思います。ということで毎回賑やかしで参加しております。ということで、ちょっと早口で喋ってしまったんですけど、私の方からは以上になります。どうもありがとうございます。山川先生、ありがとうございました。まだ時間に余裕がありますので、フロアからご質問等ございましたらいかがでしょう。司会から申し訳ありません。クリギングは QGIS 素の状態、吊るしの状態だとできないんですよね。確か R やっぱ連携させないとクリギングできなくて。そうですね。でもクリギングってすごい便利だからすげえ使いたいなといつも思いながら、ね、残念だなと思って、はい、それは多分人に私の責任でもしこのクリギングを Python でやれば、もう即プラグインで愛先生にしごかれながらプラグインを作れてたんですけれども、R でやってしまったので、なかなかその移植というのが難しくなっておりまして、まあ、そこをいかんともしがたいことでございます。でも、需要があればきっと誰かが、世界中のどっかの誰かが作ってくれますよね。そうですね。だから、これができるんだという、まあ、あちらの方でもね、うん、A で始まる方のアプリケーションはまあ、あるんですね。これが全て揃ってるので、ちょっとここが、こういう私たちみたいな需要サイエンティストっていうかアースサイエンティストにどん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 普及が進むためのちょっとしたネックかもしれませんね。はい、空間統計やってるとクリギングすげえ便利だなってじわじわ感じることがあるんですけど、なかなかシェアリづらいのが今現状なんですよね。何かご質問ございませんか。あ、マイクをお願いします。でね、このサービスっていうのがあ、山川先生、大丈夫です。I have one query about R, not about your topic. I am using R for plotting some from directly from graphs, R graph 7. So it takes lots of memory when I run some models, especially like GW models, some special correlation models. So I used to run on a 94 GB server. Still, it asks for more memory. So, do you have any solution for that? So on my research and dem data is also a big data. So I reduction the number of the data to the appropriate numbers. So it is another problem. On the QGIS, there is no position conserving resampling algorithm not yet installed installed in QGIS. So it is another problem. So if I could, I will install it in the future. Yeah. Even we can run directly what you call spatial grid data in R. But it takes more memory, and I just converted to some spatial point data, which is not, it has a special frame, but not grid data. Yeah. I thought it will reduce, but it is reducing somehow using the memory, but not much. Yes. So this is not point data. This is converted to raster one. Yes. This is grid data. Raster one. Yes. So the memory limitation is critical. Yes. I see. But
But the disappearing algorithm is not available now in QGIS. So, なんとも難しいですね。そうですね。Yes. I will do it. 他、時間があと3分ぐらいはありますが、もうちょっとゆっくりしちゃって。あ、いえいえ。あのディスカッションも大事なことですので。いかがでしょう。あ、ちなみに今の、あの質問は、メモリがそうです、ね、あの最近のビッグデータであのメモリーをすごい食うんだけどどうしたらいいみたいな質問だと理解しました。はい、あのそうです。マイクですか。あのこの仕事でもデムデータだとすぐに1000万ポイントぐらいになるんですね。だからそうすると R で扱いづらくなります。ですからあの私は自分で開発したリサンプリングアルゴリズムで100分の1ぐらい700分の1まで減数して使うんですね。あの 250m メッシュ、あの国土地理に基盤地図情報から得られるやつは 10m メッシュですけど、まあ、そこまでいらないので 250m までリサンプリングする。ところがそのリサンプリングアルゴリズムというのが今ないんですね。確かないんです。であの僕の研究室とかあるいは他の研究室でも必要に駆られてその野良仕事で作っているのが現状だと思うので、まあ、実はそこもあの一つ重要なこれから普及を目指すためには重要なところなんですけれども、そのリサンプリング要するにあの数を700万から、まあ、1万ポイントぐらいまでに下げて R のメモリの中で扱えるようにするというところがもうガチガチのR のベクタライズドファンクションを使っているので Python に移らないというあのジレンマがあって、まあ、なかなか難しいですね。多分でもまあ、 あのこの中のどなたかの知恵拝借したら夕方一発でおしまいかと思うんですけども、はい、まあ、そういうことがあります。はい、まあ、今後の問題なのであの少し余裕ができたら Python 勉強して、あのプラグインを書きたいですね。またあの岡山先生よろしくお願いします。じゃあ、次の発表もございますのでこの辺りにさせていただきたいと思います。山川先生ありがとうございました。じゃあ続きまして、寺本さん、準備の方よろしくお願いします。農業食品産業技術総合研究機構の寺本さんによる、基盤地情報デム切り取りサービスの開発というタイトルなんですが、なんか話が怪しい雲行きらしいということで皆さん刮目して聞きましょう。よろしいですか。じゃあよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。農研機構金中市の県の、寺本と申します。こういうタイトルで、申し込みましたが、ですね、とりあえずまずは自己紹介しましょう。finds.jp というサイトをやってまして、地図画像配信サービスや、ポスト GS の日本語訳などをあの掲載しているあの素晴らしいサイトです。で、ただ公式のサイトではない、この点だけちょっと頭に置いておいてください。でですね、ここの画面の左上、真ん中上か、こういうのが出てる通り、今年のじゃあ今月入ってからか、出したと思いますが、サイト閉鎖の可能性ということで一部の方にはご迷惑をおかけしているかと思います。で、おかけしてない方にはどうでもいい話かと思いますがあの半分、20分の予定のところ、それはそのまんまで、10分ぐらいちょっとこれのお話をさせていただいて、本題についてははしょらせていただきますと、いうことで、まずはあの切り取り前に、今後の、今後についてというお話させてもらいます。で、何やら大変なことにって書いてありますが、本当にあの大変なことになりました。まあ、あの某所独法、公正証産系でしょうね、多分ね、個人情報流出問題が出たと。それを受けてですね、あの政府全体であのセキュリティ、サーバーのセキュリティとかをあの強めましょうという話が出たそうです。あのここは伝聞です。でその際に上から下に全部そのまま降りてきたために、あの、うちのそのサイトも、まあ、あの国からお金いただいてやってる機関である以上、まあ、あのしっかりとあのセキュリティ対策をしなさいということでですね、あのやるんですが、10月入ってからだったと思います。あの
本部の上からですね、うちの組織の上から、まあ、あのサーバー管理、愚痴サーバーと私が呼んでるんですけど、公式でない公開サーバーの、管理者に指示が出てですね、セキュリティの検査を受けなさいと。でそれ自体は当然いいんですが、当初の見積もりで100万円オーバーになってしまったと。で私たち研究費をいただいてやってるんですけど、前の多分山川さんよりかなりいただいてるはずです。国立研究開発法人結構いい目合ってますので、ただそれでもちょっと足りないということになって、もうこれはダメだということで半泣きになりながら、先ほど これですね、閉鎖可能性ということで泣き言を言い出したということになります。で、ここまでの経緯ですが、現在の状況ですが、必要か不要かともかく、うちの内部で説明しやすいやつだけ残して、他バッサリ、というかある程度切って、100万円をとりあえず100万円オーバーを50万ぐらいに落としてっていう形で、今運営の継続というのを、目指してやっております。で、まあ、今後としては、廃止するやつはまあそのまま残して3月中に、中旬ぐらいに廃止しようかなと思います。で、あと廃止するものと、あと統合って言って一つにまとめていってしまうというふうなこともやりますので、それについては、まあ、12月ぐらいに出せればなと思います。で、存続するものほとんどありませんが、まあ、そのまま存続というふうな流れになります。で、残る予定ですが、ご覧の通りですね、簡略ジオコーディングサービス、あと、地図画像タイルキャッシュサービス、今日は来られてないから絶対、ユーストも見てないだろうな、TMS って書いてあるタイルマップサービスですね、それはセーフなんですが、WMS の形でタイルを出している部分については廃止します。それからあと、今日発表する予定の基盤地図情報でも廃止サービス、あとずらずらと書いてあって、あと、ですね、ウェブマップサービスの配信サービス、基盤地図とか、なんだ、歴史的農業環境、とかいったものについては全部一つ のやつにまとめて、対応するという形を取りました。あと農研機構的には、水稲生育予測ってこれ切るわけには絶対いかないというものですので、それは残しますという形です。で、統合して実験的にやったんですが、スタイルとレイヤーと掛け算していくと大体277個種類ぐらいになるということになってます、今のところ。ちょっと使いづらくなるかもしれませんけれども、使われる方はごめんなさい、そんなに難しくな、慣れると難しくないので頑張ってください。で、あと URL についてはちょっと変更ありますと、統合する分についてはまとめていきますので、URL が当然変更になります。で、本当に無傷なのはこの2つですだけです。あとについては仮に使われている方いらっしゃったら、泣いてくださいということになります。これは申し訳ありません。で、2017年度以降についてなんですが、先ほど一番初めに申し上げた通り毎年度実施しろということになりますので、突然やっぱりいただいているお金って少しずつやっぱり減っていってる状態ですので、今後どうなるかは正直分かりません。で、ただ緊急支援権、センターの共通経費とかから支出してくれる可能性もあるらしいので、どうなるか、ちょっと今のところは分からないといったところになります。あとちょっと余計な、これとは直接関係ありませんけれども、ドメイン名変更もちょっとあるらしいかもしれないということもありますね。また URL 変更とか面倒くさいことになるかもしれません。ですので今後も、使われている方だけです。使われていない方はどうでもいいんですけれども、うちからの発表というところについてはお気をつけいただければと思います。何分ぐらいやりました？5分ですか？10分ぐらいかけて話しようかなと思ったんですけれども、結構早口になっちゃいましたんで、とりあえず時間余るな、続きはウェブでということで、ご覧になってください。で、今朝かな午前中にちょっと上げましたんで、統合予定とかの一覧とかが気になる方についてはそちらの方をご覧ください。で、最後に、ゆっくりいきますね。ツイッターとか実はチラチラっと見て自分のところのファインズ .jp で検索してたり してなんて言いますかね、別れを惜しんでいただいたりとかですね、協力したいっていう、協力したいもね、本当にありがたいんですけれども、ちょっとこちらの方で対応しきれないといろいろ事情がありましてっていうところもあります。また代わり、私の代わりに怒ってくれてる方とかもいらっしゃってですね、
そういうのがもう何もかも励ましというふうに、思ってます。これについては非常にありがたいと思っております。ありがとうございます。で、本当に何も言ってませんけれども、実はこっそり見てますので、なんか、ツイートしていただくと見るだけです。何も反応しませんけれども、僕が喜ぶと思ってツイートしていただければと思います。で、以上で、前半終わりです。で、あとどうでもいいですね。自分で何言ってんだよね。気を取り直してっていう形で、基盤地図情報電話切り取りサービスの開発ということをやっていきます。で、もう初めのところから結構いい加減なんですけども、 JSON の形式でラスタデータを配信してやるということをやっていました。で、デムの配信、ラスタデータで一番扱いやすいというか、データ集まりやすいのが、基盤地図 のデムでしたんで、それで配信してやろうと。でもちろん JSON の話だけじゃなくて GeoTIFF も配信をやると。で、非常に重要なんですけれども、使い方わからないまま、特に考えないまま公開 してしまいましたんで、ぜひ使い方をですね、サジェストいただければですね、ありがたいと思っておりますので、よろしくお願いします。で、ラスターデータとはっていう話なんですが、ベクターデータの反対ですね。これは多分ここ飛ばしていいですね。前の学会の時のスライドの残りですので。で、JSON って何だって話なんですが、JavaScript、これは一応言っといた方がいいですよね。JavaScript を元にしたデータ表現形式です。で、ウェブアプリケーションに使えるプログラミング言語ですので、はい、見たことはあるだろう、JavaScript 自体とは思います。で、それを元にしたデータ表現の形式になっております。で、これで、GeoTIFF はダメかっていう話です。GeoTIFF ダメってわけではないです。デスクトップ GIS とかだったら絶対に GeoTIFF 使えると思います。で、GeoTIFF とは限りませんけれども、 GeoTIFF 対 JSON っていう見方をすると、そういうことになるだろうというふうに思います。ただ、ご存知かと思いますが、 JavaScript でバイナリーデータって非常に扱いにくいと。理屈上できないことはない。実際に JavaScript で何だったっけ、 Linux を立ち上げるっていうふうな変態もいたはずです。ですからバイナリーとかも扱えるはずなんですけれども、普通に書くと非常に面倒くさい、やりたくないということになりますので、JavaScript と相性がいい、ウェブアプリケーションと相性がいい なると JSON の方がいいだろうというふうに考えております。考えておりますというか、そうです、断定できます。で、ここからですね、 JSON の、ただちょっと私がやりだした時は少なくとも JSON タイプのやつっていうのが、ラスターデータとしてはなかったんで、とりあえず仕様みたいなもの作っちゃうということでやっちゃいました。で、データの本、まずその前にラスターデータの一般的な構造について説明します。データの本体はバンド×横×縦の3次元のデータです。で、ジャグ配列は許さないというふうな形になってます。全部同じサイズになります。それから各バンドごとには、異なる数値型を取り得る。で、各バンドはノーデータ値を取り得ます。取り得るということはない場合もあります。で、あとそのデータに対して、座標系参照に関する情報などということで、座標参照系のコードとか、ピン変換のパラメータ、バンドごとの数値型のデータ値など、のメタデータ的なものがくっついてくるということになの構造に必ずなっています。これ GUDAL のライブラリ見たら大体そんな感じになってるなというのが分かるかと思います。で、アフィン変換ってとりあえず言っておきます。一般的な線形変換です。で、こんな形になりますが、この丸のつく位置が、ちょっとこれは余談めいた話になりますけれども、if に外部ファイルつけるやつ、いいや、GeoTIFFではなくて、なんだったワールドファイルは丸が真ん中に来る形に、なるような変換になります。で、これは、GUDAL とかそんなのが、左上隅ですね、に、かかってくる、形になります。ですが、この書いてあるとおり、大体縦横そのままっていう感じで普通はなるんですけれども、こういうふうな平行四辺形もあり得るというところは、注意していただければと思います。で、以上を、そのまんま JSON に
つのタイプで書くとこんな感じになるだろうということになります。で1つ目のタイプは置いといて、トランスフォームというプロパティを作ってアギン変換のパラメータを配列で入れてやる。で、CRS、空間参照系の ID これ必要なので入れてやる。でノーデータバリューズを入れてやる。でデータタイプスを入れてやる。で、バリューズのところで全部 の、 あのデータを、3次元の、配列で放り込む。こういう形になるかと思います。これ以上多分やりようがないと思います。ただ、並び順ってちょっと書いてあるんですけれども、あの考え方がみんなバラバラで、そのワールドファイルもそうだし、グダルもそうだし、あとコスト GIS の、 あの STFIN とかもそうなんですが、並び順全部バラバラですんで、ここは気をつけてください。そこら辺はあの本当にやられる方があの仕様書なりなんなり見てあのやってください。うちのサイトにも説明とか書いてあります。でデータ例としてはこんな感じになります。ちょっとあの不要意な改行入ってちょっと読みにくいかもしれませんが、全部、書き込むと大体こんな感じになります。これ本当にデモデータの一部を出してるかなというふうに思います。で、最後ってわけではないですけども JSON の仕様についてなんですが、大体あの冗長ではないかというふうに、あの現にちょっと前にこれ発表した際には冗長だけれども、まああのなんたらかんたらっていう感じでちょっとあの一言嫌味的にあの言われてるんですね。で本当に冗長なのかっていうと、やっぱりあの JSON 自体は冗長なんですけれども、伝送時に GZIP アップしすればまあ大差ねえだろうというふうに考えております。であの特にブラウザについては、GZIP アップについては勝手に回答してくれますので、あのエンコーディング、ヘッダーにちゃんとエンコーディングを書いてあれば、回答してくれますので問題ありません。で伝送 の、 あの量ですねだけはあの大して問題、圧縮しちゃえば大して問題になりません。で、JSON 自体で、実際にやった条件でやると、43万5000バイトが JSON で、GOTIF が、これ実はあの、何の圧縮もかけない形なんですが26万2000で、ちょっと書いてませんけれどもデフレートとかかけてでも20万は超えました。でそれに対して GZIP に対してはあの12万2000ということでですね、実は逆に倍によりますけれども、あくまで倍によりますけれどもってつけますけれども、 GZIP とかのかけたこの JSON の方がいいんじゃないかというふうに、むしろ考えて、おります。で、その仕様とかを、念頭に置いた上でですね、基盤地図情報デム、配信サービスと、あと6分ぐらい、じゃあ大体いいですね。デム配信サービスというものをやりました。さまざまな 分析に利用可能かもしれないと書いてある通り、先ほどから何回も申し上げている通り、あんまり深く考えずに作ったので、何かネタあったら教えてください。あのやりたいと思います。ただし多分 finds.jp 以外のところでやると思います。で、基盤地図情報についてはですね、10メートルと5メートルありますけれども、全国つつうらうらこまなくっていうのはちょっと5メートルのレーザー測量は間に合ってないようなので、とりあえず今回は、避けて10メートルだけに、しております。で、書式、返却するデータの書式は GOTIF と、JSON、で切り取りアプリとウェブサービスという形を取りまして、切り取りアプリこんな感じになってます。で、戻して、ウェブサービスについては、WCS は使わずにすいません、今のところ独自のサービスをやってます。で、実際に何やってるかというと PostGIS で、放り込んで、GDAL トランスフォームをエグゼクで、PHP からエグゼクで実行して ARC4ASCII グリッドという非常にあの分かりやすい文字列、テキストタイプのデータに一旦抽出して、それを読み込んで JSON に変換して GZIP 圧縮して出来上がり星印という形になります。で、サービスの仕様についてはあのウェブサイトで出しています。ウェブサービスの、サービスについては出しております。で切り取りアプリは先出しましたので無視で、本当にできるのかっていう話で、こんな感じでですね、シェーディングをやってみましたと。で60度と300度これを入れ、だとこの、色になるんですけども、当然高度30度に落としてやるとあの影が目立つ。そして、方位を変えてやると、300から30ですね、変えてやるとこんな感じであの影もの方向も当然ながら変わるというふうなのが確認できました。これブラウザ、Firefox でやってます。 Firefox でこの、 あの
ちょっと値をちょっと変えるだけで、あの自分のところで計算してパッと表示で、パじゃないんですけど、結構遅いんですけど、JavaScript だけにというか、なんですが、あのとりあえず自分のブラウザー内でこういうことまでできてしまう。で、あの JSON でデータを取って、あとは自分のところで全部計算してというのの利点かなというふうに思います。で、あと3分あるそうなので、大体もうこれで終わりにします。こんな感じで基盤地図情報のデモの10メートル配信するサービス開発しましたと。で JSON ベースのラスターデータの書式を作ったと。で、10メートル名刺の配信サービスを作った。でブラウザーでとりあえず計算っぽいのが、ぽいじゃなくて計算できるということを確認しました。で今後グダルドライバーを公開できれば Mac サーバー等で直接 JSON 出力が可能になるだろうというふうに思っております。でもし興味が持たれた、グダルドライバーを作るのに興味を持たれた方いらっしゃいましたら、あの言ってください。途中までのやつありますあのコメント書いてくれたら出来上がりになるぐらいです。であと使い方募集、あの使い方募集です。あのなんかいいネタあったら教えてください。これ3回目、あの大事なことで3回言いました。あの使い方募集です。よろしくお願いいたします。で、これで大体終わりかな。あ、もうちょっとありますね。ありがとうございました。で、SIP っていうやつで、あのお金もらってやってます。あんまりお金ね、私はもらってません。で、ちょっと時間が余ったということで、廃止予定のサービスについてちょっと話します。日の入りで日の入り計算、意外と写真されてる方に人気あるんですが、申し訳ないです。農業と直接関係ない扱いにされる可能性が高いので切ります。あと計算式の方向解析をやるウェブサービス実はあったんですが、自分も存在自体忘れてたんでこれ消します。で、地質関連情報検索計算サービスっていうのがあったんですけれども、これはほとんど自分のところで計算できる、あのウェブサービス使う必要もないのでこれも切ります。曜日祝日計算サービス、これもこっそりあの人気あったんですけれども、あのこれも自分で計算できるし、どっかに JavaScript の、 あのスクリプトがあるかと思いますので、あとボイルドレンジ73とかいう人がやってるかもしれません。あのそういうところとかあので、やっていただいて参照していただければと思います。あと1分で、あとあの TMCWMS 使われてる方いらっしゃいます。あっちの方、防災学研の方、見てたらあのすぐ訂正してください。よろしくお願いいたします。で、アプリケーションについては日の入り表示とかだらかんたらあのなってますが、今回は、はしょって、これで本当に、ありがとうございましたという形にしたいと思います。ありがとうございました。寺本さん、ありがとうございました。一件だけフロアから質問がございましたらお受けしたいんですが、あ、中川さんどうぞ。JSON が冗長ということで、はい、GIF に圧縮したら大丈夫だということだったんですけど、はいそれはあのコンテンツヘッダーの変更についてはそのクライアント側は意識しなくてもアプリケーション JSON のまま使えたりする。ごめんなさい、クライアント側 は、気にしなくて、あのサーバー側から返すところであのヘッダーにエンコーディングイコール GZIP っていうのをつけてこっち側から返すんで、はい、問題ないです。で GZIP をするしないについてはあの URL のパラメータでスイッチできるようにしているので、多分もうあの気にしなくても大丈夫です。分かりました。やってくれる、よろしくはい、ありがとうございました。じゃあ申し訳ございませんが、あとは寺本さんに直接、質問ください。ありがとうございました。ありがとうございました。では続きまして、朝日興業の木谷さんによる、フォスフォージーによる食料業界の変革の試みということで、コードフォーカヤマですかね準備はよろしいでしょうか。はい、大丈夫です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、朝日興業株式会社通称コードフォーカヤマ木谷でございます。私はですね、西日本大阪の方の支社に勤めておりまして、資産情報グループというところで、固定資産台帳作成業務というあの自治体のですね、資産、土地ですとか建物ですとか工作物、プールとか橋梁とかそういったものの台帳整備を行っている、行っています。で
これ私が実際に経験したって思うことなんですけども、2015年5月某日某客先打ち合わせにて、この当時私都市計画図作成業務に従事しておりまして、この日実は初回の打ち合わせがございました。その時お客様の方から、朝日さん都市計画図なんだけど無料の CF 閲覧ソフトも納品してほしいんだけどな、でですね、空想館でもございます主任技術者がですね、打ち合わせの後何を言ったかと言いますと、CF だったら A か S 入れればいいんじゃないかな、え？おいお前何考えてんだ、お客さん無料でって言っただろうがと私は心の中で思いました。はい、お客さん無料って言ってんのに、まあ測量航空測量業界まだまだこんなもんです。というわけで、空間情報業界における経費削減の救世主といえばもうフォス 4G でですね、というわけで、このフォス 4G、こんな空間、航空測量会社ですがどのように使われているのかということをですね、弊社旭光耀を、例に、お話をして、で、航空測量会社とフォス 4G の、これからの関係等々をお話ししていきたいなと思います。でまず、会社の紹介をしたいと思います。創業は、1955年でして、今の旭光耀株式会社となったのは1980年です。創立なんだかんだ言って60周年の結構古い会社です。で、もともと2つの会社がくっついたということで、主にヘリで、輸送ですとか、農薬散布ですとかを行っています、おります。航空事業部と、私とか加山さんとかそこにいる北島君とかが所属している空間情報事業部の2事業部制となっています。一応トヨタグループです。で、なんか 2,3 年前から社長がなんか寝言なのかよく分かんないですけど、業界史のフォス 4G の実績ありますとかって言っている会社でもあります。ちょっとなんかうーんって思うとこあるんですけども、ホームページにも載ってるからうんいいのかな、加山さんいるしというような感じです。で、あと皆さん大好きなこちら、ヘリコプターの方の事業でですね、柏木由紀さん のバースデーウェディングでちょっと当社のヘリが出てたりなんかしています。で、つまり旭光耀ってどういう会社って言われたら、ヘリを使っていろんなことやってますよ、その中の一つでヘリを使って測量やって、でその測量成果で得た、空間情報なんか使って固定資産、実際の固定資産業務ですとか国交省とかの防災コンサルタント事業とかをやっているというような考え方でやっているというような会社です。で、空間情報事業部その中でもどういったことをやっているのかといいますと、こちらで挙げた感じになると思います。実際に高額な機材を使ってデータを取ってそれを解析して、使えるようにして、大体どんなので使ってるかという と、固定資産評価したり台なんか台帳を作ったり環境調査したり防災のコンサルティングやったりといったようなことになると思います。で、このうちのこの、丸で囲ったこの3つですね、測量以外の部分はもう皆さんご存知だと思うんですけども、 4G がだいぶツールとして使われているのではないかなというふうに思います。で、当社のフォス 4G、大体主に右上にいるような人たちがフォス 4G 実際どのような業務に使えるのかなっていったような、ことを研究調査しています。で、その結果を、こんな風に使えるよというようなシステムの構成例を提供したりですとか、実際に業務で使うにあたりまして、作業者ですとか技術者が使いやすいような環境整備等々を行っていたりですとか、実際のそのソフト、フス 4G の、ツールがありましても、この業務をするにはどうすればいいかといった改良とかをなんかをしているみたいです。で、そのことによりまして生産性が向上したりですとか顧客満足度の向上が、見込まれるんじゃないかなというふうに思います。で、あとこちらはどちらかっていうと研究というよりかは実際技術サイドとしてはどのような風に使われているのかなって言いますと、やはり主に使われているのは QGIS、某 A の代替品っていう感じで使
われております。やはり、まあ、経済性っていうのが、まあ、大きなメリットとしてございまして、まあ、ライセンスが有料なものにつきましては会社で契約してライセンスが限られています。繁忙期や、夕方から GIS を使おうとすると使えなくなるということ、まあ、ライセンスが上限に達してしまいまして使えなくなるということが多々ございます。まあ、一時的な繁忙期ですとか爆発的な需要に合わせたり合わせてライセンス契約を行ってしまうと、じゃあそうじゃない時にもですねお金というものはかかりますので、ちょっと非経済的ではないだろうかというような考えがありまして、まあ会社としてのライセンス数というのはまあ平均的な、数で抑えてあるのかなというふうに、考えられます。で、まあ、いざ使いたいという時に使えなかったりですか、まあ、わざわざ A 使わなくてもちょっとデータ確認したいなという時とかなんかに、まあ、QGIS、ストレスなく使えていいということでどんどん広がっています。大体主に使われているのは、シェープでデータを使ったことが多い固定資産評価業務ですとか、あとちょっとまだ論文拝見してないんですけども、まあ、測量に使えないだろうかというようなこともなんか研究されているようです。あとはまあ防災ですとか環境調査業務なんかにも使われております。で、まあ次に顧客ニーズの対応ということで、PhosphorG 無料ということではお客さんの中でも、お客さんというのは自治体さんですとか、国ですとか県ですか、そういった方たちを想定しております。でもまあ利用者が増加しているということが想定されます。でこれ実際にあった話なんですけども、2013年2月この頃加山さんは大変なことになっていたんですけども、国の案件これか環境系ですね、 QGIS 形式で、データが来ました。で何が起こったかというと、その当時その部署に私しか QGIS をパソコンにインストールしている人はいなくてですね、木谷さんなんかよくわかんないデータ形式のデータ来たんだけどちょっと見てもらえるって言われて、でなんと私は意図もせず仕事をゲットしました。やったところがその後なんですけども、その後シェイプを加工してなんか綺麗にその絵的に整えてから納品するというような工程が想定されたので、お客さんから QGS を構成してシェイプデータを送っいただき、結局は A で作業を進めたという、ああ私の仕事みたいな経験がありました。で、まあ、顧客満足度の向上といいますか、お客さんの現状を知るということのためにお客さんの使用しているツールというものを理解してするということが必要だなということをすごく感じました。で、朝日工業と PhosphorG ということでよく加山さんとかが紹介されている事例をここから紹介したいと思います。2011年の 3月11日に起こりました東日本大震災の際、当社では、斜め撮影を行いました。でこちらのデータなるべく早く、配信したかったという事情もありまして、まあ、こんなサイトを作ったのですが、まあ、迅速性、フォスフォー G の一つの利点である迅速性というものを活用しまして、まずは、クラウドを利用して、ここでオープンソースソフトウェアのを利用して WMS 標準を利用して、まあ、素早く、サイトを構築したそうです。で、まあ、ソフトウェアが無料で なぜ迅速性につながるかと申しますと、高価なソフトウェアを購入する際には購入する際の社内手続きがたくさんあり、高価になればなるほど時間かかるといったような、問題がございます。なので、まあ、なるべく早くということで、無料でそんなに倫理にも時間かからないフォスフォG が選ばれたという背景があります。であと講習会の開催ということで、国内で最も多く QGIS 講座を担当しております。開催場所といいますか、期間といいますかは、こちらに挙げた、国土交通大学校、測量協会、農林水産省、JICA、国土地理院、今回はないんですけども PhosphorG 東京や大阪で開催しております。でまた近々になんですけども講習会ございます。弊社大友がですね12月10日の木曜日から11日金曜日
に、こちら測量協会の主催で QGIS のハンズオン入門編なのでちょっと皆さんにとっては物足りないかなって思うんですけども、講習会がございます。はい、もしも興味ございましたら私か加山の方に言っていただければ、詳細お話しできるかなと思います。以上のことを踏まえまして、フォス 4G を航空測量会社が使うということというのはどのようなメリットがあるのかなということを、ちょっとまとめてみました。生産性がもともとあるソフトウェアというものを自分たち側で、自由にアレンジが効くということで生産性が向上したりですとか、ライセンス数に、限り等々お金の面で限りがございませんので、より多くの人たちが使えるということでの生産性向上ですとか、お客様が実際に求めているものというものを、把握するということにもつながりますので、顧客満足度の向上ですとかそういったが見込まれるということ、そして、何よりも無料だということで、生産にかかる費用が大幅に削減できるということ、そして、そういったことが続ける、そして、無料で特に申請等々いらないということで生じます迅速性、そういったことが、顧客満足度の向上につながり仕事がゲットでき、生き残っていく、一つの、ツールイノベーションソリューションになるのかなというふうに思っています。で、やはりあとこうして、有料のライセンスの高額な費用がかかります、ソフトウェアも、航空測量会社は知っておりますし、またこうしたフリーのソフトウェアというのも知っているということは、柔軟にお客さんの話を聞いて、じゃあそれだったら、A を使えばいいですよ、Q を使えばいいですよとかいったような、お話もできますし、現場はさまざまな空間情報を、作ってきております経験もございますので、現場経験でこのデータはこっちの方がいいかなとか、こっちの素性がいいかなといったような、お話もできると思いますね。そういった昔からの、積み重ねですね。それと、高層G というものを組み合わせることで、それが航空測量会社の強みになっていくのかなというふうに考えております。というわけで、フォス 4G による空間情報を扱う意味が、近年、皆さんもご存じ通り変化しております。こちらは浅野さんのお話ですとか、先ほど関田の話とも関わるとは思うんですけども、今まではこちら、加山さんがなんか作ったのかな、ご造語かな、わかんないんですけども、オールジオグラファーといいまして、高い専門性を持っているんだけども、ちょっと閉じられた世界で、独占的に高いお金を出してさらに独自の仕様でロックをかけて業界内の秩序に守られながら、測量業界、航空測量業界というのは、空間情報を作ってきたんですけども、それが今はネオジオグラファーということで開放的、いわゆるオープンになりまして、手軽に低コストに、そして汎用性、みんなが使えるような仕様で、独自の仕様には縛られない一般社会のニーズに応えながら、空間情報を扱っていくというような、時代に変化しております。ところが双方今までこれからということでデメリットもございまして、今まではその業界内だけで完結していたいたりですとか高コストではありましたが、安心して使える保証はあったわけです。確実ですし、それはある種の、高品質なデータ確保というようなことにつながっていたし、この人に行けば分かるとか、サポートがついているといったような安心感はあったというのがメリットではないかなと考えます。でところがやはり、これからですとそれとは反対に自由に使えるということは自己責任が、生じてきます。ちょっとこうしちゃったんだけど失敗しちゃったとかってやつですね。で、そこはちょっと不確実で不安なところでありますが、皆さんの協力を得てですね、困ったんだけどどうすればいいんだろうって思ったら、先ほどの関さんの話にもありましたように会社ですとか、自治体とかそういった枠組みを超えてシビックテックですとか、こうした OSGO 財団とかそういった中で、困りごとを相談したりというような、時代になっていくのかな、より開かれた
不安を開かれた世界で解消していく時代になっていくのかなというふうに考えております。でその中で、じゃあ航空測量業界は掃除をしてどうしていけばいいのかな、まあ、どんどんオープンになっていって業界はどんどん変わっていけどもどうしたらいいのかなというふうなことをちょっと考えてみたいと思います。まあ、どんどんオープンになっていってはおりますけども、航空測量業界が培ってきた測量の技術ですとか空間情報の知識ですとかそういったものはやはり、空間情報を扱いますフォス 4G にとってみれば、必要なものであると考え思います。しかし、ユーザー、しかしですね、業界内にこもって高い技術をひたすら追い求めているですとか、まあ、それもいいんですけども、ユーザー側である自治体ですとか地域住民、ですとかそういった方たちが望んでいるツールやデータを把握するっていうことも、大事なことだと思います。実際に、ちょっと言い方悪いんですけども、まあ、お金になるビジネスチャンスになるというところは、こういったところにヒントがあるのではないかなと思います。ここで、FOS 4G を活用していくといったこともビジネスチャンスになるのではないかなというふうに考えられます。であとよく、今オープンだと言われていまして、やはり、社内でもオープンとか言って仕事なくなるんじゃないのとかって思っている方たちもいますけども、まあ、継続データを継続して作っていくですとか品質といった観点からは必要ではないかなというふうに考えております。やはり皆さんも感じていることだとは思うんですけども、市民の方ですとか住民の方に協力をお願いするというのはやはり継続ですとか進出というところにはちょっとまだまだ不安があるんじゃないかなというふうに考えます。そういった時に、航空測量業界の側からの協力というものが、あるということは、まあ、そういった継続や品質というものが確保されるのではないかなというふうに思います。で、先ほども浅野さんもおっしゃられてるんですけども、作成したデータがオープンになるということは、こちらは、航空測量業界にとっても新しいビジネスが生まれるということにもつながります。じゃあこのデータがオープンになっている、じゃあこんなことには使えないかなといったようなことですね。なので、まあ、地域住民との共同の上で民間業者がデータ作成更新を行うサイクルを持続することで、確実なデータ作成更新技術伝承雇用確保が見込まれるのではないかなと考えます。これ私がちょっと聞いた話で実際のところどうなのかなというのはあるんですけども、イギリス、データがオープンになったのはいいんだけども、民間の測量会社がどんどん倒産して大変なことになっているみたいです。この辺はちょっとまだリサーチ等まだまだ必要なところでありますが、小耳に挟む話なのでちょっと今回載せてみました。あと、固定資産税の徴収、この時は、大体まあ空撮ヘリ飛ばして撮影地域を撮影するんですけども、まあ、固定資産税といえば自治体の重要な財源ということはまだまだ航空測量会社というのは必要であるということが、あるということを言うことが考えられます。ということでちょっとまあ、整理してみました。航空測量会社と最近ちょっと住民の活動とかもいろいろ話聞いてるといろいろ出てきてるみたいなので、まあどうしようかなと考えたんですけども、まあ、この3社がうまいことお互いの情報をやり取りして、適切な地域課題の解決のために適切なデータですとかシステムですとかそういったものを作っていくことで、まあ、両者のいい関係が築けるのないかなというふうに考えます。そしてですね、FOS4G オープンソースということで多様な生き方で業界にとっても人材を確保できるという利点もございます。こちら、某 K さんがもう経験済みなんですけども、フォス 4G オープンソースですので、ご自宅などの会社以外での、パソコンにインストールして使うことができます。そのことでですね、まあ、結婚して引っ越したら自宅が遠くて通いづらいよとか、出産、育児、介護、病気療養などで会社以外で仕事をしたいよというような時にですね、まあ、会社来なくても仕事ができるということで、人材確保ですとか、技術者側にとっても技術力の向上や収入確保が見込まれます。ということで、航空測量業界が生き残るためには従来の測量技術に加えてFOS4Gが必要ではないかなというふうに考えます。これからは
こんなことを言われてもじゃあ QGIS をお渡しいたします、ごにょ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 というような対応ができ、お客様との信頼関係も築けるのではないかなというふうに考えております。ということで、情報提供ですとか発表の機会を与えてくださいましたが、ね、感謝いたします。ありがとうございました。はい、木谷さんありがとうございました。ちょっと、予定の時間を超過しておりますので、質問等ございましたら1件だけお受けしますが、いかがでしょうか。赤山さんどうぞ。質問じゃないですけど、あのさっき出ました、ネオジオグラファーとオールジオグラファーという言葉は、アンドリュー・ターナーさんという ESRI 社 の, あの技術のトップの方が、まあ、ESRI 社に会社が、買収されちゃったんですけど、その人の著書なんかでいろいろ出てきた概念でして、コスモジーって大阪の一番最初の時に、あそこの何だっけ、スカイライビルさんっていう、あのグーグルマップハックスって本を書いた人が、説明されたのを聞いて、いろんなところに使ってます。ありがとうございます。あの、ESR 社の宣伝をしてもらいました。はい、申し訳ございませんが、時間ですので、あとは木谷さんの方に直接ご質問ください。じゃあ、本日発表ありがとうございました。それではまた休憩に入りたいと思います。予定通りちょっと短いですけれども、3時50分から、スタートにしますのでよろしくお願いいたします。次のセッションの方、接続チェックとかお願いします。